こんにちは、エルコです。いつも私のチャンネル見てくれてありがとうございます。今日の動画ではストロボを使うときに、特にクリップオンストロボを使うときに、光が足りないときはあると思います。光が足りないときに、使えるポイント、もうちょっと、ストロボをパワーアップさせる、コツを、10個以上ぐらい紹介するので、ぜひ最後まで見てくれたらめっちゃ嬉しいです。ではスタート。もし私のチャンネル初めて見てる人だったら、イルコです。いろんなカメラに関係する話、光の使い方、ポートレート撮影などの話アップしてるので、初めての人だったらぜひ下の赤いチャンネル登録ボタンを押してくれたら最高に嬉しいです。そして、インスタグラムにもちょっとこれから毎日アップ再開しようかなと思ってるので、ぜひ私にインスタグラムをフォローしてない方がいればフォローしてくれたらめっちゃ嬉しいです。で、この前は、ストロボのパワーが強すぎるとき、一番弱い設定でもたまに強すぎる時があったりするけど、そういう時にどうしたらいいのかという動画も1本アップしました。まだその動画見てない方がいれば、上のカードと下の概要欄に URL 入ってます。今日は逆のバージョン、ストロボのパワーが足りない時に、クリップオンストロボ特に足りない時の処理方法を話します。もうむしろそっちの方が多分多いと思います。ストロボが足りない時も結構あったりします。今まで私が、ストロボ使ってて8、9年ぐらいではもうほぼクリップオンストロボだけでだいたい撮影してます。めったにたまにモノブロック使うことも、あるのはあるけど、でもほとんどの場合ちょっとだけ工夫すれば全然クリップオンストロボだけでも撮れたりします。で、まずその中の一つのポイントは、ここはちょっと当たり前なポイント、多分普通に、多分誰でも気づくようなポイントなんだけど、そのストロボを使うときにストロボ自体は一番強いパワーで使ってるかを確認しないといけない。一番強いパワー、1分の1、一番強いパワーを使っにしたら、それでもまだもしパワーが足りなければ、また次のポイントにも、今からいきます。二つ目のポイントは、アクセサリーを選ぶときにどんなアクセサリーを選ぶか、ちょっと効率のいいアクセサリーを選ぶことも結構大事です。ストロボを使って、そしてもしパワーが足りないとか、もうアクセサリーをどうしても使いたいけどパワーが足りないとか、効率いいアクセサリーと効率の悪いアクセサリーはいくらでもあります。例えば効率の悪いアクセサリーはラウンドフラッシュ、非常に綺麗な柔らかい光を作ってるんだけど、ラウンドフラッシュをつけるだけでだいたい4段ぐらい光が減ったりするので、ちょっと、日中とか結構ストロボのパワーが必要な時には、あんまり使わないアクセサリーなんだよね。だからもうちょっと効率のいいアクセサリーとか使おうと思えば、例えばそんなにサイズの大きくないアンブレラとかだったり、90センチぐらいとか、100センチぐらいの、トークアンブレラ、トランスローセントアンブレラを使うと、1段半ぐらい、2段までいかないぐらい感じで、パワーが、被写体まで届くストロボの光量が減ったりします。なので効率のいいアクセサリーを選ぶことが結構大事です。また、サンディスクとかも結構効率がいいです。1段ちょっとだけ、減ったりします。もう一回、ラウンドフラッシュとか、もしソフトボックスにグリッドつけたりとか、そういう環境になるともう3、4段ぐらい減ったりするので、もうそういう環境ではさすがに日中とか結構、青空とかで撮影するときにはさすがにストロボのパワーが足りないです。3つ目のポイント、どうしてもアクセサリーもつけてるけどまだパワーが足りないとか、そういう環境だったらもうアクセサリーとかを外すしかない時もあるんだよね。クリップオンストロボだけでもし撮影したいなら、アクセサリーとか全部外して、直当て、直当てにして撮影すること。ただそうなると、残念ながらあまりアップとかで撮ろうと思ったりすると、あんまり綺麗な顔の影にはならない、あまり綺麗な柔らかい光にはならないので、そういう時に個人的にはちょっと広いアングルにして、広いレンズを使って撮影することが多いです。なので3つ目のポイント、ストロボのパワーが足りない時はもう全部アクセサリーを外して直当てにして、チョコ当てにして撮影することです。次のポイント4番目は、むしろアクセサリーを選ぶ時にパワーを減らせるアクセサリーもあれば、でも実はパワーをアップするアクセサリーもあります。
まあ、少ないけどちょっと特殊な使い方にもなるだろうけど、リフレクターを使うときに、今手元にはないけど、まあ、こんな感じのリフレクターを使うときにもうちょっとパワーをアップさせることができます。リフレクターによって1段とか2段ぐらい、パワーをアップさせるリフレクターもあったりします。なので、まあ、大して柔らかい光にはならないけど、リフレクターの中 あの銀の綺麗な構図で、もうちょっと被写体に光が集中されるんで、そういう方法も、たまにあったりします。リフレクターをつけて、それでもうちょっとパワーを稼いだりします。まあ、今使っている LED ライトには実はリフレクターをつけて、もうちょっとパワーを、強くしてます。次の方法、もう5番目かな。次の方法はストロボを、まあ、クリップオンストロボとかだったらストロボをズームする方法です。ストロボをズームすると、実際にまたリフレクターをつけるみたいな感じで光を集中して被写体に集中していらないところに行かないようにして、そして被写体にもうちょっと光を活かせることができます。ズームすると例えば 24mm じゃなくて、105mm とか、まあ200mm までズームできるストロボもあったりします。 200mm までストロボをズームするともっと被写体にパワーが届きます。ただその時にちょっと気をつけないといけないポイントももちろんあります。ズームする時には被写体に光が結構きれいに届くんだけど、ストロボを向けているところには届くんだけど、でも残念ながら、全身にはいかないようになってます。だからもし例えばなんかきれいなウェディングドレスで撮影したりとか、そういう時に結構目立つ可能性が高いので、結構ズームする時にはまあどれだけズームでストロボが当たってないところが暗くなっているところもちょっと気をつけた方がいいです。私が結構ズームする時には日中が多いんだよね。日中が多くて、そしてまあその辺に、まあ、ズームして当たってないところは結局太陽とかなんか自然の光が若干当たっているところで、それでもある意味、ごまかすことができます。次の方法、もう確か6番目の方法が、ストロボを被写体に近づけること、なるべくストロボを被写体に近づけること、まあ、例えばストロボが1メートル2メートルぐらい離れた、例えばラウンドフラッシュとかね、ラウンドフラッシュだったら、まあ、さすがに昼間とかつけて、4段ぐらいストロボのパワーがなくなると、まあ、もちろん、足りないんだよね、どうしても。でもそれが遠い時に足りない、すごく被写体に近づけ、もうこれぐらいの距離で近づけても、これぐらいの、まあ、被写体から20センチ30センチぐらい、もしアップとかで撮る時に近づけると、結局、まあ、逆二重法則を考えてみると、4メートルから2メートルに近づけると結局被写体まで届く光は4倍増えたりするので、そういう時も、あったりします。なので近づけると、結構さらにパワーを稼ぐことができます。でも場合によって近づけたいんだけど、普通に広角でも撮りたい、まあ、どうしても2つは無理な時には、この前の動画、これはまあ次の方法で、この前アップした動画で、まあ、例えばどうしてもこのアクセサリーは使いたいけど、光が足りない、結局光がなくなって足りない、でもまあ、これぐらい広角で撮りたいとか、そういう環境だったらその後でフォトショップで消します。消しやすいところにおいて、例えばまあこの辺にとかこの辺とかにアクセサリーを置いて、その後消したりします。その後フォトショップで消すと、実際にまあもう一つの、ストロボが足りない時に、ストロボ、まあ、クリップオンストロボとかのパワーが足りない時に処理できる方法です。丸ごとフレームに入れて、そしてその後フォトショップで消します。それの動画まだ見てない方がいれば、上のカードと下の概要欄に URL 入ってます。あ、めっちゃ綺麗、ほんまに写真撮りたいわこれOK、 次の方法が、ここも結構大事な方法なんだよね。特に日中シンクロしている時に、日中シンクロしてストロボのパワーが足りない時に、ハイスピードシンクロを諦めてND フィルターをつけること、まあ、カメラによってハイスピードシンクロスピードが違います。まあ、大体250分の1が一番多いんだけど、250分の1から3分の1、320の1まで、その一つの境を超えるだけでストロボの効率は圧倒的に減ったりします。なのでそういう時には、もしできたら200分の1までに
維持できると、すごくいいです。250分の1までに位置できたらストロボの一番強いパワーが出せます。でも320の方、ハイスピードシンクロの方に行ってしまうとだんだん効率が減ったりします。なのでまあそれは例えば本当に開放とかで撮りたければ、まあ、無理があるから、日中とか開放で撮りたい時にはもちろん無理があります。そういう時に ND フィルターを使います。 ND フィルターを使うと250分の1までに制限したまんまそのまま撮り続けると、もっとストロボのパワーをフル最大限まで出します。もし ND フィルターがなくてそして広角とかで撮りたかったら ND フィルター別に使う必要ないです。普通に絞れば大丈夫です。ただ絞ると一つ気をつけないといけないところが、まあ、今この動画もそうなんだけど確か、まあ、この辺だと思うけどこの辺だったかな、この辺にめっちゃ大きな丸があるんだよね。そう、私のセンサーゴミです。はい、すいません、ちょっと消してないです。絞るときにセンサーゴミが結構映ったりするのでそういうところも気をつけないといけないです。なので、ハイスピードシンクロは諦めてエンディフィルターをつけるともっとストロボのパワーが、出せます。次の方法が、ストロボ2つを合体させる方法です。と昔よくやってたんだよね。ストロボ、2つアンブレラの中にアンブレラ1つの中にストロボ2つ入れてなんかロープで結んで、でもストロボ2つ入れただけでもう1段しか上がらないんだよね。でも場合によってその1段は結構重要な時もあったりします。2つ、4つまでやったことあります。アンブレラ1つの中にストロボ4つとか入れて4つ入れたとしても4段上がるかというとそんなこと一切ないです。2段しか上がらないです。なので次の方法は、まあ、ストロボを、普通にアンブレラの中に1頭じゃなくて2頭、まあ、合体させて使うこともよくあります。直当てだったら、まあ、普通にストロボ2頭を、まあ、くっつけて撮影することもできます。次のポイントは、まあ、ストロボのパワーをもっと出す方法というよりはストロボを使う時の、効率をアップするポイントになります。まあ、どういうことかというと、フル発光でクリップオンストロボを使う時に、まあ、それぞれのストロボによって違うと思うけど限界があります。チャージの時間が あります。フル発光に使うと、まあ、ストロボによって5秒かかるストロボもあれば、10秒かかるストロボもあれば、また単三電池によって、ちょっとしょぼい100機の単三電池とかだったら10秒以上かかる時もあったりします。それか、まあ、普通に充電式の単三電池使う時には、まあ、5秒とかかかることは普通にあったりします。まあ、1、2秒、3秒ぐらいのストロボもあったりするけどしばらく使うとまた、まあ、オーバーヒートしてちょっと使えなくなったりするので、外付け電源パックを用意することができたらさらにストロボを使う時の、撮影するの効率が、アップされます。外付け電源、例えば私がよく、多分クリップオンストロボを使う時とかどんなストロボを使う時どんなクリップオンストロボを使う時に日清の PS8 パワーパックは非常に便利です。別に日清のストロボ使う必要は一切ないです。普通にキャノンでも使えるしニコンでも使えるしソニーでも使えるし、電源パックをつけると結局ストロボのパワーがその単三電池からじゃなくて電源パックから、行くようになるので、もうちょっとストロボの、チャージ時間が早くなったりします。ただそれでもう一つ気をつけないといけないところは早くなるのはいいんだけどストロボによってそれもオーバーヒートになる可能性があるのでそれもちょっと気をつけた方がいいかもしれません。でも外付け電源パックを使うことも結構まあ普通にクリップオンストロボだけで撮影するときにかなり重要なポイントです。そしてもう一つストロボが足りないとき、もし、まあ、効率アップになるまたもう一つ別のコツは単三電池のストロボじゃなくて例えばリチウム電池を使うストロボだったらもしかしたらもうちょっと、チャージ時間が早くなったりします。まあ、日清の MG10 も最近リチウムバッテリーで動かせるので単三電池で動かすよりもそっちの方はさらに、チャージ時間が早くなったりします。そして最後の2つのポイントは、この前セミナーどっか、やってた時にそれやってる人結構、多いのに気づいた時があったので特に初心者とかよく、やるかもしれないけどストロボにストロボの、バウンスカードあるんだよね。日中とか撮影する時に日中撮影してそのバウンスカードを出してつけてしまったらもう光が周りにいろんなところに集中されて
あんまり被写体に行かなくなるようになるので、そういうバウンスカードはなるべく諦めた方がいい。個人的に、まあ、自分だったらもしバウンスカードがついてるストロボだったら多分もうテープでくっつけても出ないようにするぐらい嫌いです。もし必要であれば、まあ、何か例えば、まあ、名刺とかなんか使うことも昔あったんだけど、ほぼ使う必要がないんだよね。まあ、ブライダルとかもしかしたら必要な時はたまにあったりします。なのでバウンスカードを普通にストロボにパワーが必要な時につけると絶対足りなくなったりします。もう一つ、絶対多分あまり使わない方がいい、特に日中とかそういう環境にハイスピードシンクロとか、日中シンクロ使う時に絶対邪魔になるようなものが、キャップディフューザーとか、キャップディフューザーストロボにつけると、結構ストロボの拡散されます。拡散されるけど行ってほしいところには行かなくなるので、まあ、室内とかそういうところとかだったら全然それ使うと結構面白い光にはなるかもしれないけど、日中になるともう一段でも結構重要な時には、まあ、邪魔になるだけだと思います。だからバウンスカードとかキャップディフューザーとかそういう、ところが結局ストロボ自体が小さな点だよね。被写体から見たら、もし直当てで使えば小さな点でしかないので、それがついてるかついてないかは、どれだけ離れてても大して変わらないです。被写体から見たら小さな点でも、もし例えばバウンスできるところがあればまた別の話です。なのでそういうところは日中とかめっちゃストロボのパワーが必要な時には、なるべく使わないです。そして最後のポイントは、ここはもう、もう何もできない、どうしようもない時にクリップオンストロボで、アクセサリーも使いたい、なんかいろいろ使いたいけどパワーが足りないとか、そういう時にはクリップオンストロボをやめて、モノブロック、重たいモノブロックを持っていった方が多分一番いいんじゃないかなと思います。もしどうしても日中とか大きなソフトボックスとか使ったりする時も、それがもう一つの方法です。モノブロックというと、いろんな種類があります。安くて結構効率のいいモノブロックだったら、ゴドックスの AD400 とか AD600 とかもあったりするし、もうちょっと予算があればプロフォトの B1X とか B10 プラスとか、さらに予算があればブロンカラーとかも、結構もうそこは多分、結構いろいろ変わったりするけど、モノブロックにするだけでも結構、実際に日中とかもっとパワーが出せます。ただ今日の動画の話はクリップオンストロボだけで、もっとパワーを出したい時の、コツだったので、その前の12ポイントぐらい話したので、もし参考になった方がいればぜひ下のコメントに入れたら、どのポイントが結構面白かったとか参考になったかとか、なんかコメントがあればぜひ下のコメント欄に入れてくれたらめっちゃ嬉しいです。あと皆さんの何かそういうポイントとかがあれば、またぜひ下のコメント欄で教えてくれたら最高に嬉しいです。 OK、 今日の動画最後まで見てくれてありがとうございます。そしてもし、ここまで動画見て私の、チャンネル登録してない人がいれば、何してんの、もう結構深くまで来てるので、早く下の赤いチャンネル登録ボタンを押してくれたら最高に嬉しいです。下のイエイボタンも押してくれたらめっちゃ嬉しいです。で、インスタグラムもやってるので、もし私のインスタグラムフォローしてない方がいればぜひフォローしてくれたら最高に嬉しいです。あと、本とかも出してる、本の中にいろんな、設定の話とかライティングの話もしてるので、2冊もあるので、それの URL も下の概要欄に入ってます。 OK、 最後まで見てくれてありがとうございます。次もまた撮影技術の動画アップするので、ぜひまた次の動画で会いましょう。バイバイ、イルコでした。